しい。どうぞ。全然いいじゃん。あれ欲しいな。駐車場がすぐだし。小型のテントとか欲しいね。こうなる。木曜日に来たらこんな好き好きやで。ちょっとパンダに連絡取ってくれや。最近なんかアウトドア派だし。いいんじゃないこれ。俺ちょっと気に入ったな、ここ。バーベキュー広場がここだけらしいんよ。こっちだけ？あっちは違うんだよ。ああ、いい場所。やったら空いてるやろな。今日は祝日やし。いや、祝日でもこんだけ今から来たってどこででもできるやん。うんうん。だからあの杖では好き好き。これあそこにもない？萩谷の。あんなあるな。あんまり登ってたことない。これでも高松さんにはちょっともう簡単すぎる？うわあ、そこはどうも。いや、大丈夫。おっと、行おいで高松さん。え？おーたー。来た来た。あ、大丈夫。どう大丈夫？大丈夫。ちょっと下ね。乗ってる？ちゃんと。うん。乗ってる。ちょっと馬に乗って。馬に乗って。で、ちょっと外で。よし。いいね。上登ったら？これだとついていけるな、一周。そうね。あそこもあるで、高松さん。うん、嵐行ってこい、嵐。ちょっと、持って行きや。持って行きや、ほら。持って行きや。横持って行き。ちゃんと横持って行って。おお。これ、これ行けるかな？行ける？
一瞬いい顔したいんけどな。可愛いのポーズは。誰や可愛いのポーズ。可愛いのポーズ。このお花綺麗これピンク。ねえ。そうそうこのお花綺麗ピンク。ケーキだね。後で家で食べれるよ。これケーキ入ってるんで。お！そらそうだ。それまだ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 やし、それはね割れる皿やで。ちょっと割れる皿やで。これ肉、これ肉ね。まだピンクだろ。火が通らない。プシュー、いいです。美味しいです。甘みも感じます。一番ね何がいいかと思ったらね、炭水化物がね、100ミリあたりたったの 0.7 しか入ってないんですね。で350入ってますから、約ね、酔っ払ってますか分からんすけど、1本あたり炭水化物 2.5g ぐらいです。ということは角砂糖がねほとんど半分ちょいです。この甘さこのうまさで角砂糖半分ちょいの、糖質だったら僕は全然ありだと思いますね。ドンキホーテさんでね1本80円台で買えますのでね、よかったら飲んでみてください。ちょっと寄ってまいりました。汗かいてます。辛いです。くるよくるよ、プシュープシュープシュー。はい、2本目です。同じシリーズのレモン買ってみました。 9% です。もう私いい色に寄ってきてますね。うん、これも飲んでいきましょう。炭水化物はさらに少なく100ミリあたり 0.6 グラムです。素晴らしい。
脂身長男にはもってこいです。ああ土井先生、コラーゲン食べると元気になりますよ。コラー元気になりますね。大好きです。乾杯。おう、お化けキュウリとかいらんぞ。お化けキュウリも捨てたよな。よしよし、お風呂で遊んで捨てたよな。お風呂持って入ったんや。お風呂でドーンって上から投げたらパカンしか見えて、高松が半分になってるな。ほんで色っぴたちがな、半分ずつ食べててんな、かよしに。パカパーン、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 グッと言ってください。コップに移すんかい。そうそう、湯飲みよ。湯飲みや、湯飲みでいいや。これで飲む？飲んでたね。ああ、美味しいね。美味しいっすか。たまには飲む。匂いする。飲め。はい。さっき小生が頭に巻いてたタオルがこれです。ね。見た目も涼しげでした。脂身長男。これね、京都のね、あれなんだっけ？嵐山のタオル屋さんで買って入れてもらいました。お気に入りです。ね、辛いものチャレンジするときによく巻いております。以前ね、高槻のラーメン市花さんの地獄ラーメンを食べるときにも使っておりました、ね、いいでしょ。酔いました、酔っ払いました。次、夏限定ストロングゼロドライサマーザシャーツ飲みたいと思います。これね、炭水化物がなんと糖類100ミリあたりゼロ、素晴らしい。脂身長男にはもってこいです。これね、飲んでみたいと思います。まあドライですから、もう単純にそのスピリッツをね、炭酸で割ってるだけだと思いますが、どうでしょうか。強炭酸ね、レモン、グレープフルーツ、ライム、ウォッカ、ウォッカですね。じゃあね、開けていきましょう。アルコール度数、アルコール度数は 9% です。多分飲み終わったら寝ます。今日はどうもありがとうございました。え？あれ？なんか味がすると思ったら、ライム新刺繍しようと書いております。はい、ちょっと飲んでみましょうか。はい、どうでしょう、もう一口。うん、ライムが入ってるみたいです。ライムつけた酒がね、うん、飲みやすい。さっぱりでしょ。飲みやすい。ああ、飲みやすいだそうです。ね、今日様、ストロングゼロドライサマーザシャープ強炭酸、夏限定、皆さんお早めにお買い求めください。